たにお誕生日をお祝いしてもらえるなんて嬉しいな。おめでとう。自然いっぱいの最高のお昼寝スポットにご案内。おめでとうエマ。あらら、クリームついてるわよ。ほらここエマさん、お誕生日おめでとうございます。おいしいパン屋さんを見つけたので、次のお休みの時一緒に行きませんか。先輩、おめでとうございます。エマ先輩の後ろに見えるほわほわーっとした空気、カスミもちょっとそういう感じの背負いたいんですけど、コツ教えてください。エマさん、お誕生日おめでとうございます。この間いただいたパン、とっても美味しかったです。今度作り方を教えてください。エマッチのためにアイさん渾身のダジャレを一発。エマッチいつも褒めてくれるから、アイさん張り切っちゃうよ。エマさん、おめでとうございます。疲れた時にエマさんにギュッてしてもらうと、すごく心が満たされるんです。またしてもらってもいいですか。エマさん、おめでとうございます。エマさん、いつもふんわりいい匂いがして好き。すごく癒される。エマさん、お誕生日おめでとうございます。いつも柔らかな笑顔で接してくれてありがとうございます。ハッピーバースデーエマッチ。プレゼントにおすすめのパンを持ってきたの。一緒に食べましょう。エマ、誕生日おめでとう。スイスにもぜひヨハネの偉大さを広めてちょうだい。エマさんの輝く姿はきっと故郷にいらっしゃるご家族にも届きますわ。スイスのお料理を作ってみました。エマさん、味を見ていただけますか。エマさん、兄弟がたくさんいるんだね。うちは三人姉妹で、私は末っ子なんです。よろしくね。エマちゃん、誕生日おめでとう。今度宇宙浦においで。私の大好きな宇宙浦の海を隅々まで紹介するよ。うんうん、エマさんって森の香りがしますね。私、潮の香りに慣れてるから新鮮です。エマさん、誕生日おめでとうございます。スイスのお話たくさん聞かせてほしいです。家族と離れて日本で一人なんて寂しくないですか。ルビー、エマさんの力になりたいです。エマさん、お誕生日おめでとう。エマさんが日本に来る前の話聞いてみたいな。エマ、誕生日おめでとう。私、あなたと出会えたことを嬉しく思ってるの。エマの誕生日です。みんなでハイキングに行く約束をしているんですよ。エマ、ハッピーバースデー。優しくて爽やかなあなたらしさはきっと故郷の山が育んだのね。エマさん、お誕生日おめでとう。エマさんの故郷の山、私もいつか一緒に歩きたいな。エマさん、ハッピーバースデー。優しいエマさん、一
緒に過ごす時間が好きです。今日はエマさんのお誕生日。広い原っぱを二人で思いっきり走ってみたいにゃ。エマちゃん、お誕生日おめでとう。心の清らかさにうちは胸を打たれるんだ。エマの自然を愛する心って素敵よね。エマ、お誕生日おめでとう。